はい、どうも、大悟です。というわけでですね、本日もですね、エマニュエル・ルジェ・エセゾーを飲みながらですね、放送していきたいと思うんですが、今日のテーマはですね、いわゆるバーンアウトというふうにですね、よく言われるんですけれども、人間って燃え尽き症候群っていうんですが、こう、最初はね、仕事を頑張れていて、しかもモチベーションがあって、ですごい成果も出てたんだけど、だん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 この成果も頑張ってもいくら頑張っても出ないし、なんかこう燃え尽きちゃうと。もうなんか何もやる気しないってなっちゃうってパターンが結構あるんですよ。で、こうならないためには、このバーンアウトの直前で起きるサインってのを知る必要があるんですね。いわゆるストレスがもう限界を感じましたっていう、もう限界まで来ますよっていうサインを見抜いて、そこで強制的に休むってことをしてあげないと、どうなるかっていうと、かえって成果も出なくなっちゃうし、バーンアウトまで行くと戻ってくるのがすごく大変になるんですよ。で、そんな皆さんが燃え尽きてしまわないようにするための、これを感じたら、ストレスが限界に来てるサインですよというサインをですね、今日はご紹介したいと思います。はい。というわけで、乾杯。うん。僕はね、やっぱり限界かなーって思ったら、ちょっと休んでワインとかをね、飲む時間とか猫と遊んだりとか、まあ本を読んだりとかする時間を作るようにしてますが、まさにこれがね、実はね、重要な対策の一つになってくるんですよ。で、今回のですね、一応研究は、フロイデンバーガーさんっていう、まあ非常にですね、有名なストレスとか、そういったものをですね、研究している、まあちょっと変わった経歴を持っている先生がいるんですが、この方の研究からご紹介していきたいと思います。で、僕らって仕事をすると、まあ、例えばいい仕事に出会った人の方が、バーンアウトとかなりやすいんですよ。で、いい仕事に出会うと、一般的にハネムーン期っていう風に呼ばれていて、ストレスがですね、を感じたりとか、限界に来たみたいな兆候が全くなくて、むしろ仕事をすればするほど、熱意が湧いてきたりとか、喜びを感じたりとか、モチベーションが上がるっていう、そういう状況になるわけなんですよ。で、この状況って、生産性も高いし、パフォーマンスもすごく高くて、もっと仕事したいっていうふうに、思う状況が来るんですよ。ところが、もうこの時期から気をつけなくちゃいけないんです。で、これを無視するとどうなるか、無視してそのまま働き続けるとどうなるかっていうと、働きすぎっていう状態に入っていくんですよね。で、この働きすぎの状態になると、だんだんバーンアウトに近づいていっちゃうんですよ。だから、調子がいい時ほど、余計な仕事をなくしてたりとか、あえて休む時間を作るってことだって抑えてあげないと、人間って燃え尽きるわけです。わかりやすい例で言うと、仕事と持久走って同じなんですよ。持久走ってさ、最初からさ、こうね、本当のさ、短距離走みたいに全力疾走で走ったら、それはね、世界一の、マラソン選手も抜けるかもしれないですよ。ただ、短距離走で走ったら途中で燃え尽きちゃって、結局後から追い抜かれますよね。これと同じで、仕事が好きであればあるほど、皆さんここで止めなくちゃいけないんですよ。で、これ止めないとどうなるかっていうと、まあ、いろんなストレスを感じるになるんですが、このストレスがですね、慢性ストレスって段階になるとかなりやばいことになるんですね。はい。まあ、今日のまさにテーマですね。で、慢性ストレスといわゆる普通のストレスの違いは何かって話なんですが、普通のストレスだったら嫌なこと言われたとか、なんか疲れた感じがするとか、イライラするとか、ね、そういうのが慢性ストレスという風にですね、とは、まあ、思えないというか、まあ、普通にね、人間関係の方は仕事のストレスって感じるもんなんで、それはいいんですよ。ただ、慢性ストレスって何かっていうと、何が原因なのかもう分からなくなっちゃってる。仕事の例えば上司が嫌いとか、ね、いや、このね、仕事が非効率な部分嫌だとか、そうじゃなくて、もう、なんか全体的に疲れるなっていう、この段階に入っちゃうんですよ。で、この段階に入った時には、もう、どこがストレスの原因なのかってことが、皆さん分かんなくなっちゃってるんですね。で、この分かんなくなると結構危なくて、じゃあ具体的に分かんなくなると、どういう感覚になるのか。で、これも今日は説明しますね。まずは、問題解決能力がすごく低下します。今までは、何か問題が起きた時にもちゃんと対処しすることができていたのに、今まで解決できた問題の解決に時間がかかったりとか、そもそも解決ができなくなる、こういう状況に入っていますね。はい。で、さらにパフォーマンスが低下します。仕事のやっぱり作業効率が落ちたりとか、今までは難なくできていたことにだらだら時間がかかるようになったりとか、なかなか手をつけられなくなったりするんですね。で、これはもうね、ストレスが限界に達しているですね、典型的な特徴なんですよ。で、さらに感情としては、自分は自分の人生をコントロールできていない、自分は仕事でも人生でも無力なんだみたいな、この無力感ということを感じるようになるんですね。で、これを感じたらどうなるかっていうと、もうこれはストレスが限界です。もう絶対強制的にでもいいので休んでください。まあ、土日とかしか休めない人は土日に、より効率的に休みを取る必要があるんですけれども、でもできればまとまった休みを取るとか休暇を取るとかしてあげるとか、仕事のね、やっぱり内容を誰かに任せてあげて休みを取ってあげないと、この先いくら努力をしても
かつての生産性すら取り戻せなく、なっちゃうんですよね。体調を崩しやすくなったりとか、自分の感情をコントロールできなくなっちゃって、まあ、家族とか彼女とか、近しい人にですね、怒りを、感じたりとか、攻撃的になっちゃったりとか、情緒不安定になったりとかするわけなんですよ。アルコール依存症になりやすいのもこの段階なんですね。なので、皆さんのストレスがもう限界に達したサインっていうのは、今まで解決できていた問題が解決できなくなって、今までサクサクやっていた仕事がですね、ダラダラ、するようになっちゃったりとか、手をつけられなくなって、そして無力感を感じたら、これは一度立ち止まって休まないと取り返しがつかないバーンアウトまで進んでいっちゃうんで、ぜひですね、これを感じたら気をつけてみてください。じゃあどう休めばいいのって話なんですが、もしどうしても皆さんがですね、時間がなくて休めないって場合は、土日だけでいいです。土日だけでもいいので、バイオフィリアのテクニックを使ってください。自然の中に入ったりって運動したりとか、自然の中でそれこそグランピングやったりとか、瞑想したりとか、そういうことをするだけでもだいぶ疲れが取れますよってことが分かってるので、ぜひね、自然に触れるってことをやってみるのがおすすめでございます。一応こういった自然への触れ方とか瞑想のテクニック、あとはバーンアウトの対策なんかも僕がやってるですね、知識のネットフリックスを目指してやってるサービス D ラボの方では扱ってますので、ぜひですね、時短でね、仕事の合間とか通勤時間にも聞けるようになってますので、ぜひ概要欄の方から D ラボ登録して、自分にですね、ちゃんと、まあ、休みを与えるということを学んでみてください。でさらにですね、これ休んで仕事のね、生産性が下がるんじゃないかと思っても大抵下がりません。そして下がったとしても、一時的に下がっても、休んだら生産性が上がるんでガッと取り戻せるので、ぜひですね、自分に優しくするということをですね、このね、ストレスの限界線をですね、感じたらやってみてください。というわけで、続きはぜひ概要欄の方から D ラボでお待ちしてます。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。Bye.